不当之自己啊。よっしゃ、海で来たい。正面が海です。海を右に行きます。お、海水浴場。よいしょ。あららら、よいしょ。いや、海に来ました。ここの立花食堂に寄ろうとしたんですけど、今日お休みでした。いやー、ペダルの調子が悪い。あら、早い早い。いや、足、今日は橋に向かいます。乗りますか。橋の方渡らないけどな。橋、はい、はい。サイクリングルート入りました。こっちが上に向かうところです。この道すごい好き。なだらかな上り坂が続くんでいい。入るぜ。橋入ります。これでしまなみ海道って感じがします。この橋を渡って隣の島に行きます。よいしょよいしょよいしょ。すごい、誰もいない。まもなく到着。八朔屋、八朔屋に到着しました。ここが八朔大福の有名な場所です。橋も綺麗、めっちゃ綺麗。よし、では行きます。八朔屋、楽しみや。あれ、入れるの。あ、すごい、入れる。え、すげえ。よいしょ。弁当の持ち込み OK。 あ、すげえ。発作の匂いがする。あ、だ、こっち。あ、重たすぎて止まれ。発作めっちゃあるやん。よいしょよいしょよいしょ。すごい、これも美味しそう。あれ、高知県産生姜や。あ、それも美味しそうね。塩生子、塩がかり。これ八朔大福やろ。みかんもいい。でもこれも美味しそうやな。半分だったらこれ。え、どれを。え、まあええよ。じゃあこれ買ってくれ。じゃあ俺八朔大福でしょ。八朔大福ください。はい。はい、200円になります。あ、200円。はい、はい、これで。はい、どうも。ゲット、八朔大福。これ絶対うまいやつ。ここにコーヒー飲みますけど、トップが。マジですか。え、もちろんです。ここにしたんですよ。なるほど。え、これ飲みます。とりあえず今買ってくる。よし。え、すごい、これいいんですか。いいっすよ。飲んでみよう。ではいただきます。八朔大福、うまっ。美味しかった、めっちゃ美味しかった。ダン取れましたか。ダン取れました。もうダンしか取ってないです。カン取ってますが、カン取った。出た瞬間から温度が変わった。巨大恐竜。しゃ、うっす。わ、なにこれ。でけー、めっちゃでかい、めっちゃでかいな、この恐竜。なんでここにロープがあるかはよくわからんけど。うわー、すごい。いきます。やばー、やばい。いきます。はっ、うわー、だー、あー、あー、
どう？なんなんだこの風は。いやー、謎の恵比寿さんと向こうにモアイと。寒すぎて凍えています。いやー、なんやろここ。ちょっと気になるな。向こうに馬もおるな。うん、謎です。やば、後ろにつくのが一番いいっす。パスタ屋さんに着きましたが、定休日でございました。はい、定番のやつですね。そうですね。はい。あえて調べないっていうあれやけんね、スタイルやけ。Google マップでは空いてるって。では次行きましょう。はい。風のサイクリングロードは最高や。めっちゃ追い風。うわ。何もしてないのにどんどんスピードが上がる。追い風サイクリングロード、しまなみ海道です。早いな。はい、次に到着したのはこちら。はい、八作大福とカフェオレ大福のお店。はい、全然進んでません。ここで八作大福買って、はい、さっきの八作大福と食べ比べってないです。ああ、なるほど。僕はさっきの方が好きなんですけど。違うの？違うのかな？違うんですよ。あ、違う発作なんですね。声がやられてますね。寒さで。冬は怖いね。冬は怖いです。あ、すげえ。めっちゃうまそう。え、すげえ。よし。うん。この2色は、なかなかいい組み合わせじゃないですかね。買いました。カフェオレ大福。この色もええな。ピンク、いいね。ピンクとこの、こういう色ね。悩ましい。ちょっと次の色をどうしようかと悩んでるんです。次の色は何色をするんです？まだ決まってない。今度色探しの旅に出ようと思ってる。どんな旅ですか？さて、どうですか？美味しいですね、めちゃくちゃ。まだ食べてないやんけ、はい、どう？忖度なしです、どうぞ。結構これ好きかも。なんかこの中のカフェオレなんか、ね、美味しいでしょ。うん、美味しいですね。なんかあんこみたい。まるで。俺もいただきます。うん、これなかなか。うん、うまい。これうまい。うまい。うまいわ。うまいっす。でしょ。さすがスイーツの直野さん。うん、アイスクリーム入ってる？アイスクリームみたいなのも入ってる。うん、これを冷凍してあるから生クリームが濃くて、うん、美味しいですよこれ。うん、美味しい。ああ、うまいなこれ。うん、これあの多分中身入ってるやつやで。なバカなわけないやろ。待って、こぼれてるもん。ああ。これあ相手飲んだやつや。絶対開けてるよ。確かに何個か開いてるね。ほら、これ開いてない。開いてないよ。絶対そうやって。もう分からんけど。はい、面白い自販機でした。ハイブリッドだからこれが出てくるんでしょうね。なるほど。なるほど。これ押したら開いたやつが出てくる。知らん。お昼ご飯到着。レストランミツバチです。ここによいしょ、ここにサイクル用のスタンドが、自転車用のスタンドがいっぱいあるからですね。よいしょ、到着。あ、ではいただきます。めっちゃ多い。これは元気出る、精が出るわ。これはそっ、あ、お吸い物。これはやべえな。これ絶対美味しいやつや。この漬物も美味しいやつ。ではいただきます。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 さあ次の島に行きましょう。またこの橋を越えます。よし、
と思います。因島南からの陸地島か。陸地島もでも長いよね。まあな、しゃここまで引いてもらったから、この後は引いてもらいましょう。やばいやばいやば。あれリアライトなんかついてるで。いや気のせいか。ここ風注意。降りてきました。あーここの橋はまだこんなに寒くなかったけど、最初の橋はほんまにやばかった。よし海沿い走ります。いやすごいでっかい船があそこに止まってます。あと海はやっぱり島だけあって牡蠣の殻がすげえ多い気がします。よいしょ。あとは今日は向かい風ですね。向かい風の嵐です。いやーなんじゃこりゃ。マイ なんか子供が取り込んだりとか。ちょっと行ってみよう。よいしょよいしょ。すっげえ。なんじゃこれ。あっめっちゃ滑る地面が。ああそこで舞を踊るんですね。これやばめっちゃ滑る。あいつは何してるカメラマン。うわぁ危険地帯やった。よし待ってやって撮りたいね。確かに、ベルベデールセトラでした。はい、今日の二宮金次郎。今日の二宮金次郎今日も頑張っております。島の真珠。真珠は一つじゃないんじゃない。いっぱいおるんじゃない。いっぱいで一つ的な。無言大だ。風がすごいっすわ。ほら橋の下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 です。橋の下。ああ着くぞもうすぐ。ああ来た。レモン谷の L が R になってる。何だってドアス遠すぎた遠すぎた。レモン谷の R レモン谷の七不思議の一つです。いやガチャ行きますか。ガチャ行きましょうこれやばこれ登れるんですかね。あ青野さんならアウタートップ で、ね、アウタートップで登る。ハンガーが折れちゃうよ。ハンガー行きます。今回最上級の坂、これ何パーぐらいですかね。30%。いやいやいやよーしゃふっ。おお30度はないかな。ほんまやなこれ。これも全力で前に体重をかけへんと。ほっくっそこの角度。あでもあそこ登りきってる。でもくそ心臓破りや。これあと 10m 続いたら終わりや。おそらく。いやちょっと待ってよ。あれもう一回。あっこれはこれはあかんやつや。
ごい、すごい景色がいい。松ぼっくりも今まだ落ちずに残ってます。よし、はいな。あ、レモンガチャ、それか。ああ、それがレモンガチャ。テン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 。レモン谷へようこそ。レモン谷は国産レモンの発祥地と言われる。ねえ、ねえ。まあなんかこう目が出るおもちゃが入ってるか。おーすごい。ではやってみます。あ、ちょうど丸100円が2枚。おお。いや。入れます。いや、ちょっと待って、こっち100円4枚になってる。おっとちょっと待って、おっとどうしよう、どうするの。ないない。100円足りません。100円足りない。はいはい。え、また今度にします。100円ありませんでした。はい、この一帯はレモンだらけ。レモンしかない。そうそう。こっちからいいね。この眺めがいいな。でもまるでジェットコースターのようにこのレールの上を走ります。次は右、次は左へ回転する。よいしょ。よいしょ。これが噂の文字。なるほど。レモン。でかいレモン。ザレモン。どうですか。レモンっぽいですね。レモン。これはおそらくレモンですか。This is lemon. 軽すぎて。浮いてる。浮いてます。確かに。ハンガーが折れちゃう。こっちにかけたらえらいことになります。こう抜けがいいんですね。あ、なるほど。うわ。あ、確かにすごくいい。ちょっ、よしよしよし。やれ。これは。
し田中の巻き流や田中の巻き流以上サイクリストの聖地到着このこいつが何をやってるのかわからなさすぎてちょっと面白いわ何それサイクリストさんの聖地やからなどれサイクリストさんどれですかあこれ人どうやってる何やそれほんま、サイクリストさんに持たせるな一応これ撮っとこう、はい、これが有名なサイクリストの聖地なぜ聖地と言われているのかは知らないですちょっと調べたい、はい、何してんのお前何してんの今日から私はサイクリストだそれは面白いな面白いスタンド自分スタンドあそれは体を合わせるためのものなああ実はそう自転車を置くものじゃない体を合わせるわなスタンドこうはこれだ気持ち悪い何してんの営業時間が終わりましたやばいなやばいですよし、はい、ではサイクリストの聖地に到着しました到着したんですけれども、電池がですねもう本当残りわずかで、持つのかという状態ですまああとは、帰って、できるだけ急いでですね帰らないとちょっと遊びすぎてですね夕方で真っ暗になってきましたんで、帰ろうと思いますさあ何のみかんを買うか何のみかんを買うかめちゃくちゃあるすげえな愛媛のみかん食べ頃くんさすが愛媛そういえば愛媛に入りましたねすごいなどれにしようどれがいいんでしょうかマドンナが美味しいやつマドンナあ、そうなどうしようかなすごい量やなこれモロっていうのがあるんですよねモロな春味マイルドな甘みの爽やかさ口食感今のやなこれにしよっかなハルミはい買いましたハルミハルミ買いましたハルミこれはお土産にします俺たちのために買ってくれたのこうじゃないなんで買いにさいなってるおお。よし。ちょっと待てよ。俺も行く。俺も鳴らす。鳴らします。はい。よし。結構一回引っ張ったら重たくて結構何回も鳴るはい鳴らしましたさあ U ターンしてるんですけどさっきお土産屋さんでみかん一袋と、ジュース 500ml 買ったんでもう重量増し増し2キロぐらい増えてますさあ帰ります U ターン追い風モードいやー来る時はずっと向かい風やったんですけど、帰る時はもう全部追い風なんでめちゃくちゃ速いですめちゃめちゃ楽いやーこれは想像してなかったなーいやーよしショートカット入りまーす出たーうおーすげえ坂やばっ
ートカットレモンのところを横切る。これはもう飛び出し注意ですね。いやーシャッターレモン谷、レモン谷よし。えつれえつれえつれ、おい風おい風、さあ行こう。お早いな、おい風は早いけど、まだロード早い。はい、帰りはもう時間がですねだいぶ押してたので、もう3人並んでたったたった走って帰ってました。でだんだん暗くなってきてたので、なるべくこう太陽が出てる間にですね、ゴールに到着したかったので、もう本当にですね無心に走ってました。で意外と追い風が役に立ってくれて、行きと比べると半分ぐらいの力で、進むことができました。ただあの疲労感がですねかなり溜まってたので、それも相まってですね、なんかこうあまりスピードが実は出なかったというところですね。いや出たのかな、まあそれで到着したです。いやーだいぶ帰ってきましたよ。もうすぐ外やな。もうちょっとですよ、あと5キロですね。5キロ、いやもうちょっとや。これこっち側に行って、はい、よし、いい場所がありました。よし、いいね、いいよ、いい、いいです、いい場所、風が強い、いい。あーだいぶ暗くなってきた。もうちょっとやねんけどな、最後の上り坂なかなか足に来る。よいしょよいしょよいしょ、お疲れ様でした。疲れた、着きました。いやなんとか着きました。あ、疲れた。着きました。新帰りでよかったね。いや、ほんま。ね、明るいっていうのは素晴らしい。どうなるかとかと思った。あ、足がガクガクしてます。いやー、ということで、今回は食べて始まる、しばらみ街道でした。後半詰めすぎ。走りすぎた。はい、では、今日はこれで終わります。残念、ありがとうございました。ありがとうございます。では、はい。はぁ。